皆様こんにちは。東京家政学院大学学長の高野です。2080分の1ストーリーズは本学の学生と私学長が1対1でさまざまなことについて語り合います。本日は、北沢さんとご一緒です。簡単に自己紹介をお願いいたします。東京家政学院大学人間栄養学部人間栄養学科2年の北沢です。本日はよろしくお願いします。よろしくお願いします。で、まあ、本学では、さまざまな、学生さんへの調査などもしております。でその中で、学習行動比較調査というものを昨年度行いました。で北沢さんもそれに回答してくださいましたね。はい、はい。それで、学習に関すること、それから学生さんの生活に関することですね。例えばアルバイトとかサークル活動とか学習時間とか、そういったことについても調査しているわけなんですけれども、昨年度、このアンケート調査回答してくださいましたけれども、どうでしたでしょう。大変でしたか。そうですね、結構質問量も多くて時間もかかるものだったのでやっぱり少し大変さは感じたんですけれども、その実際なんか初めて見るような質問とか中学校高校の時の学校アンケートとはまた雰囲気が違った質問も多かったので新鮮で楽しいところもありました。あ、そうですか、はい、確かウェブ調査ですね。はい、そうですね、はい、コンピューターで回答していくというね。はい、わ、はい、かりました。それで、その中の質問、新鮮なものがあったということなんですけれども、特に印象に残っている質問ありますか？特に、そうですね、なんか通学時間を聞くような質問などもありまして、やっぱり、なんだろう、通学時間は結構大学生にもなると人それぞれなので、そこから得られる結果とかも、こう、データとしてあるのが面白いなと思いました。ああ、そうですか。うん、はい、わかりました。回収率はかなり良かったと聞いています。はい、研究といいましょうか、はい、この調査結果を活用した研究のことを伺う機会がありました。で、こういったアンケート調査に対して、学生さんに呼びかけがあったそうなんですけれども、その時こう応募しようと思った思いといいましょうか、何かありましたら教えてください。はい、まず自分自身ではその分析というものに対して少し興味があって、自分が苦手とする分野だったんですけれども、これからこう自分は人間栄養学部で管理栄養士の方を目指しているので、その時に絶対にこう数字とか分析する力は必要になると思ったので、こういう機会参加したいなと思いました。あともう一つプレゼンをする機会があるとも聞いていたので、自分は人前に立って話すことも苦手意識があったので、今のうちに早い段階でスタートを切っておこうと思って参加することにしました。あ、わかりました。そうですね、現在2年生でいらっしゃるけれども、はい、当時はまあ1年生の段階ということですね。はい、はい、で結構時間をかけて分析したりとか、はい、ディスカッションしたりということを伺いましたけれども、はい、どれぐらいのタイムスケジュールで実施したんでしょう。大体、昨年の秋9月頃から週に1回大体1時間2時間ぐらいのペースで続けて、3月頃までずっとそのペースで続けて活動していました。ああ、そうですか。結構長い期間、しかも、はい、毎週毎週というのでね、はい、時間を使ったということですね。はい、はい、途中でこう嫌になったりとかしませんでしたか。正直なところ言うと一回途中でもうやめようかなと思ってしまって、でもやっぱり最後まで続けたら自信になるのかなと思って、なんとか最後まで続けることができました。そうですか。はい、わかりました。はい、北沢さんともう一方ね、はい、いらっしゃってというふうに聞いています。はい、まあ、2人一緒にディスカッションしたりっていうような形だったんですか。あ、そうですね、一緒の時間帯で参加していたので2人でお互いに例えばパワーポイント見たときはパワーポイントのどういう点が良かったのかとか、改善点はどうなのかとか、お互い意見交換をして、こう実際のスライド発表するときに向けて準備はしていってました。ああ、そうですか。はい、分かりました。そして北沢さん の、はい、テーマは、アルバイトの時間とそれから課題の完成
の、まあ、度合いといいましょうか、提出 の、はい、あの度合いですね、はい、そういったことにあの注目して分析をされたというふうにお聞きしたんですけれども、はい、この視点というのは最初からあの持たれてたんですか、というかこのテーマはもうすぐに決まったんでしょうか。すぐには決まらなかったんですけれども、いくつか自分の中で候補を挙げていて、その中でこの質問の内容とかを見て一番こう確実にできるものを選んだ時にこのテーマが上がってきたんですけど、やっぱり自分の中でこうアルバイト、その自分はそこまでやっていないんですけれども、友人たちでアルバイトをたくさんやってる人たちもいて、なんかその人たち この課題完成度とかってあまりバイトをやっていない自分たちと比べてどうなのかなとか、そういうところに少し興味があったので、うん、興味本位で始めてみたものであります。そうですか、はい、わかりました。あの大変面白い視点だなと思いました。あの一番こう予想外だった、うん、結果っていうのはどういうところにありますか。そうですね、私は今回このアルバイトの時間と課題完成度の関係性を分析していて、やっぱりそのアルバイトの時間が長いほど課題をやる時間もがなくなってしまうから課題完成度が低くなる、でも比例の関係だと思っていたんですけれども、意外にもそのアルバイトをしていない人と1週間あたりアルバイトをしている時間が10時間未満であれば、そこまで課題完成度に影響は出ないということが分かって、あ、10時間ほどのアルバイトであればアルバイトしていない人と別に課題にその負担は変わらないということが結構意外な結果ではありました。ああそうですか、はい、そうですね、あのなかなかアルバイト時間かかったらあの課題に影響ありそうっていうね、はい、ものがありますけれども、まあその、ある時間までは大丈夫っていうような、あ、はい、あのそういう結果なんですね。では今後は何かあの今回の経験を生かしたあの何かチャレンジっていうんでしょうか、はい、何か思いはありますか。そうですね、まずはこのテーマとか内容、自分が研究した内容から考えると、やっぱりそのアルバイトなどをしていても時間の使い方によっては課題も絶対しっかりとやることができるし、やっぱりそのアルバイトを言い訳にせずにしっかり勉学にも励もうと思いましたし、今回のその分析会っていうかこの分析などをして発表するという一連の流れの経験からは、やっぱり苦手なことでも自分で一回やってみないとわからないし、どんなにやめたいとか思っても続けていくことが確実に自信につながることも分かったので、少しこう自分の興味の範囲外であってもちょっと足を踏み入れてみることもこれから将来で大切なのかなと思ったので、積極的にいろんな活動に参加していきたいと思いました。はい、ありがとうございます。とても頼もしいですね、はい、あのまあ、本学にはね、あの同じ志の、まああの北田さんの場合は管理用紙を出していらっしゃるんですけれども、あの同じ志のね、あの友人が大勢いらっしゃって、で、まあ、それを目指すんですけれども、そのプラスアルファですねの部分もやはりチャレンジしていただけると、あの学びの幅も広がりますし、まあ、何らかの形で将来につながってくると思います。はい、そういうあたりとても楽しみにしています。はい、ありがとうございます。あの今日はとてもいいお話を伺いました。はい、ありがとうございました。ありがとうございました。それでは本日はこれで終了いたします。ありがとうございました。